凍りそう。干しといてもダメかもしれない。これはやばいっすね。家の中に干しましょう。今日はダメだ。よいしょ。おさむございます。中入りましょう。この中で干しとこう。寒い。お正月近いんで白菜かけますけど、今日干そうかと思ったらあまりにも寒くて全然 お日さんもないしダメだから、もうそのままつけようと思います。で、重さわからんのよ。だいたい 3% ぐらいって言うじゃないですか。まあ3キロっていうことに2度漬けしようと思うので、先に 100g ね、塩 3% でしょ。だから2度漬けするからね。 100g こうやって入れてみよう。まあね、よいしょ、やろう。今やりました。粉にしました。ごめんね、また取り忘れてる。いつもこうだよね。よいしょ。はい、おしまい。きなこできましたよ。きなこ、ハトムギ茶作ったでしょ。きなこも作ったでしょ。次することは考えよう。そばを作る。ホームベーカリーでやるから、あのシロちゃんの書いてある通りにやってみる。240待ってよ。このね、拭き方が分かったの、後で欲しい。簡単にね、綺麗になる。あだあだだ、小村が減った。ババアになると小村がいるんだぞ。いてててて、なんでだろうね。ちょっとこういう変な姿勢は良くないかも。でもしょうがない、やろう。よいしょ、よいしょ、よいしょ。時計はどっち。時計こうなんだ、こっちね、こっちだぞ。右に回すんだね、きっとね。入れすぎかな。この粉を入れるものを持って、こっちでいいんだよね。時計と反対がようわからない。これダメよね。こうしよう。これもちょっとやった方が良さそう。これじゃ粗すぎるな。もうちょっと細いの持ってこよう。じゃあいいや、これでいいことにしよう。これだとほとんど粗いけどいいかね。ないんだ。また過去。ちょっと下手っぴな。いや、下手なのはもう分かってるからしょうがないな。よっしゃ、やるぞ。えいか。
映画の神様お願いします。映画大名字よいしょと、マリエさんと字を書くのね。向き、向きにするか。うん、で。できました。こんな感じでございますと、ではお友達に送りましょう。おからが入ってるけど、そして、ね、豆乳を50だから、あ、入れすぎた。豆乳の残りはマヨネーズにします。豆乳っていうか豆乳じゃないね、おから入ってる。トレーンできたけど、粉砂糖がなくなったのでこれでおしまい。窓の拭き方を教えてもらった。こうするじゃないですか。貼り付けたらね、すごい綺麗になるんだよ。ほら、わかるね。
めちゃ綺麗になるの。ほら、はい、ちょっと布がもう汚いんだけど、この辺とかまだ汚いでしょ。でも灰をつけるのよ。布が汚いんだけど、あ、よいしょ、ほら綺麗になったでしょ。ほらね、うちのばあちゃんもね、いつも灰つけて、あの食器とかお鍋とかやってたけど、灰ってすごいね。ほら、黒いとこも頑張れば綺麗になると思う。よいしょね、綺麗になったでしょ。おしまい。まだこれ布が汚いから、これ以上ならこれを綺麗な布で拭けば綺麗になるよ。これでいいよね。よし、切れました。やろ、よいしょ。まだか、この辺がまだだ。いいか、これで。ここがまだでこぼこしてるので、ここがちょっと出てる。永遠にまっすぐにはならんから、これでよしとしましょうね。うん、ダメ。ね、これいっか。ここが、これがまだね、この辺とか、ここら辺か。このたくあんうまくできたのよ。こういうのね、汚かったから、こういうところ全部見せないで撮ったんだけど、で、ここにすごい白いのがついてたの。まだついてるけど、こういうのがいっぱいあったついてて、私ほとんど撮ったんだけど、で、今思ったのよね、こういうところ、この白いカビみたいなやつ、その前にだ、ね、このたくあんのバトンタッチを受けたじゃないですか。それでうまくできたわけ。たくあん、あ、後で見せるね。そして、よいしょ、このカビみたいな白いのがね、すごいいっぱいあったわけ。ここに今、あの、この石とかも取ったんだけど、そしてこの周りもすごい白いのがこんなにいっぱいあったわけ。蓋にもあったのよ、見える、白いので。あ、汚いなと思って私拭いたんだけど、よくよく考えたら、この白いやつが旨味成分かもしれないと思ったんだ。たくあんね、白いとこだいぶ取ったんだけど、あの、白いカビだから悪くないと思うわけ。こういう白いやつがすごい出てきたのよ。そして、あ、なんか嫌だなと思ったんだけど、
よくよく考えたら、これが何年も何年も続いた桶の菌なわけでしょ。これが旨味成分じゃないかと、思ったね。だからこのカビ一つ一つもバトンなわけよね。師匠ばあちゃんが私に教えてくれたこともバトンだけど、この桶自体についてた、よく言うでしょ、あの古いうちとかにももう菌が住みついてるって言うじゃないですか。あと酒蔵とか味噌蔵にもね、この桶にも菌が、たくあんの菌とが住みついてて、それも私は一緒にバトンで受け継いだんだなと思って、すごい嬉しいんだよね。この白いやつがきっとそうだよ。それで、あ、そうだ、これも全部、あ、捨てなくてよかった。こういうのもずっと入れっぱなしにしとけってばあちゃんが言ったんだわ。よかったの、忘れててそのまま入れちゃったな。まあいいや、だったそうだった。あの葉っぱも入れとけって言ったんだよ。ぬかもそのままにしとけって言ったもんね。それがバトンでした。そういうこと。お正月1ヶ月なんかあんまり持たないって言ってたからね。それまずくなったら酒かす入れたりいろいろしろって言ってたじゃん。だからこうやってちょっとお正月に食べたい。作ったよ、いっぱい作ったよ、こっちもや。